さてさてさて、何回目やっけ？第13回かな？だな、13回、クライスター第13回目。おそらく今回か次回で最終回やっていきましょう。これラスダンかな、悪逆失勢の座。シャキッと目覚めました。おはよう。まずセレマを撫でる。本当にほんまよかったマジで、感動したもん。お前マジでマジでよかった。かわいいわ。お前マジで大事にせえよ。セレマをおざなりに使っとったからやぞ。使っとったよ誰か。忘れません。それがせめてもの。おざなりにするからよ。前あかんねんで。うん。ここにも出るんや。たまにはちょっと大胆なものも。一回なりきりクオンやってみるか。鎧が黒なんのかな。髪の毛の色は変わらんと思うけど。行くか。うん。紋章が浮かんでる。え？記憶と一緒に。契約も戻ったってこと。あ、そういうことか。お前契約してへんもん。行ってくるね、セレマ。お前はそういや、そうや、これか、魂のつながり最後かな。いやでも最後って言ってへんな。どうなんやろ。でも心と線があれやもんな、ほったらかしやから。ネイ、おかえりだよ。クオンや。ただいまっていいのかな、知らない場所だけど。ここは知らんな。初めましての場所だね。もしかしてここがメフィスが言っていた悪魔の住処。そうだよお姉ちゃん。あ、来た。おっかない人が来たよ。あは、おっかないなんて心外。再生の歯車から助けてくれたこともあったのにね。それはレイのためじゃ。お前それはレイの大切な人だから。そうよ、言っておくけど、その時の借りがなかったらお姉ちゃんにくっつくなんて絶対に許さないから。やっぱりおっかないよ。未来、あなたも記憶が。魂のつながりがあるからね。お姉ちゃんが私の蘇りで記憶が修正されたのと同じことだよ。さて、そんな私をお姉ちゃんはどうするのかな。切るか。一つだけ教えて。ここが悪魔の住処、メフィスとフェレスの居場所なの。そうだよ、本来は管理者しか立ち入れないエリアだから。悪魔が解放したせいで勇気まで入り込んでるみたいだけど。だったら私は先へ進むだけです。天国の管理者に無謀な戦いを挑むんだ。未来は挑んでへんのか。無謀でも構わない。悪魔が野放しになっている世界の結末をあなたも見ているでしょう。そうだね、悪魔にはちょっとムカッとくることもあったし。行って。大丈夫、私はしばらくおとなしくしてるよ。未来、
ほんまかい。戻ったらあなたとも話があるから。あは、家族会議楽しみにしてるよ。戻ってきてお姉ちゃん。おとなしくしてるよって約束したばっかりなんだけどな。なんかする気かお前。記憶を取り戻したあなたはどうしたいのかな。戦艦ね、アナマネッス。あ、お前も。あら、私の希望を聞いてくれるの。みんながみんな記憶戻ってんねや。前、これは敵の敵は味方ってことか。あの二人と戦おうとするなんてすごいね。それでご入り用は何かな。このトレーダーは一体何なんや。至高の大結晶移ろ。ここで入手しやすいのもう手に入るんかい。ええんかこれは。バカほど買うか。70もあるし、とりあえず50個買う。回復は一応買っとくか。何があるかわからん。毎度毎度。ああ、の混乱とか、まあまあまあええわ。よし、またのご利用をお待ちしているよ。知らんやつか。メタパラ…ちょっと待って、痛い痛い。バカ力か。噛まれただけでこんな痛い。嘘やろ。思ったより広いんか。77行くか。ここはちゃんと漁っていくか。あの、そんなカチカチ言うほど。あれ、やばいやばい、ちょっと待って、ふざけんな。お前ふざけんな、マジで動けんかってんけど。はめ殺しかいや。いった。いや、今のはひどい。俺連打したぞ、ボタン。それでも動けんってね。でもう一匹反応だろ。おるよな。はいはいはい、鎖な。ここや。よし、いた。まさか勝った回復も使うと思わんやん。俺上は正規じゃないやろ。馬音か。いや、ちょっと待って、モニョモニョする。ちょっと待って、めっちゃやりづらい、やりづらい。早く溶けろ、溶けてくれ、早く溶けた。ちょっと待ってよ、こうや。よし、なんやアグリッパってこの野郎。くたばれ。撫でたい、触れたい。子供とかってことかな。いや、ここ敵強いわ。火力、あんな火力出る。下行くか。あ、行き止まりよ。向こうも下あんねよな。行っとくか、これな。なかなかにいやらしいな。届く。何が当たった。バオンか。間に合わんかってな。よし、バオンそんなダメなかったな。1とかやったか。ただデバフよな。デバフがダメやったら直進か。うーん、
なるほど。こうや。ちょっと怖いぞ。そっから登ってこれるんかい。で、こうや。やれた。よし。何個か当たってない。間に合ったやな。よし。した。アイテムか。ミルクチョコレート持てません？なんやミルクチョコレート、回復か。これや。あ？これで取れるやろ。初めて回復使った気するわ、ちゃんと。今までオートで何勝手に使われること多かったからさ。でこっちか。これはゴリヒロマップと見たぞ俺は。4つぐらい階層あるやろこれと踏んでる俺はな。こうや。よし。相変わらずあいつはあれやな、魔法に弱いわ。それは変わらねえな。よし、こっちか。うっ、1、2、3。たくさんだね。素直に倒してくれそうにないですね。こんなところで足止めされたくないのに。あ、これは心か誰かが来る。いてまえ、よけです。思った、クロモだわ。なんや、手応えないな。今回は余計なお世話やったかな、レイちゃん。ココロさん、あれ、うちの記憶やと助けたレイちゃんにギュッと抱きつかれるはずないんだけど。私の記憶では抱きついてきたのはココロさんの方です。おい、ナナナが。ちょっと待って、抱きつくのはナナナやなくて、まあそれはそれで二人に言いたいことは山ほどあるけど、まずはこいつらボッコボコにしてからにしようか。あー、こうやってあれか、仲間なってってっていうことや。胸熱やん。ここや。よし、とりあえずあたりは問題ない。よし、よし。でこうや。何やって、足らんかったわ。こう。よし、 OK。 アメージン。それでやけど、レイちゃん、うちに黙っていくとか、ちょっと冷たいんちゃうの？それは…うちら、結婚を誓い合った仲やん。何言うてんねや。それは断じて違います。まあ、レイちゃんの気持ちはわかるよ。あれだけの悲劇を見てきたんや。これ以上、他人を巻き込みたないんやろな。けど、うちらは仲間で友達やろ。もっと頼ってくれてええよ。仲間って言わんねんけど。ココロさん、わかりました。仲間じゃない。お願いします、悪魔を止めるために力を貸してください。決まりやね。じゃ、不思議な感じやけど、一応うちら初対面やから改めて。あ、そうか。うちの名前は不動寺心。人によってはアウトな21歳や。21でアウトって、それいろいろ敵に回してるからな、やめとけ。畑田玲、15歳です。やっぱり年齢はいらないと思うんですけど。
あ、やしろさん、やぴぴー、5番ドスドス、こんばんは、いらっしゃいましし、でいただきありがとうございます。そう、合流した。なななだよ、勇気に年齢はナンセンスだよね。れいちゃん、なななまたよろしくな。なるほどね。で、心が合流と。こっちは階段すごっ。うわっ、あー、マジか。そういう、あれか、こうや。あ、歯なかったか、あれ。当たってへん、当たってへん。嘘やろ、お前どうやって。はい、あ、危ない。どうかいくぐって、おめえ。よし、で、こっちや。繋がるか、これ。繋がる説ない、なかったわ。よし、いや、ある、繋がる説あるぞ。痛、頭突き。鼻に当たってんや、あれ。嘘やろ。は、お前マジか。え、あ、射角の問題か。こういうの射角って言うんやけ、前は。降りてこい、お前。ロック来い。よし、こうや。よし、残念。かわいいわって何や、それ。ホワイトチョコレート、つながったな、お前。で、回り込んでの、よし、間に合わんと思ったわ。で、つながりもして、道なくて下やな。なるほど。右か、まっすぐか。まっすぐ見つなかったわ。よし、痛い、なんでや。は、種マシンが当たった、今。何当たった、危な、噛み寄ったやろ、お前バカ野郎。人噛むな。で、こっちか、こっちやな。あー、直進。ちょっと、花がうざすぎる。来い。お前、また抜けたな。お前、ちょこちょこ抜ける、なんなん。体ちっちゃいから。いかんて。あかん、飛んでくる。よし。あ、やってくる、正規癖。あ、あ、あ、やべえ、正規癖。ちょっと帰るわ。と、おそらくラスダンっぽいから、ここはちゃんと漁っていきたい気持ちはあるんだよね。敵多すぎな？やっぱ最後のだけあるよな。やばい、あっぶねえ。ちょっと待って、来るか。いやんな、知ってた。ほい、うん、ほい。よし、で、下、ね、いい匂いする。変態か、お前。こうや。あ、悪意、悪意なす。言いづらいな。気持ち悪い。もっと嗅ぎたかったちゃうわ。何言うてんねん、変態。で、ちょっと待って、バオンじゃねえ、バオンじゃない。ちょっと待って、花。やべ、ちょ、はめ殺し。くそ、ここや。マジか、当たらん。
あぶねえてめえ。ベンジャーせよら。あれもしかしてこれが当たり？え、どっちが当たりやこれ。わからん。つながんのか。あ、つながったわ。あ、そう。集まれおめえら。ほい。黒たし。なんでやねん。当たり判定。当たるあれ。そうか。ああ、やっぱ広いな。2回か3回終わると思うけど。どうやろな。ラスダンナンは多分間違いないと思うんやけど。レイのために頑張れよ。なんか雰囲気違う。え、なんか違う。ちょっと待って、変態がおる。ちょっと変態無視して危ねえ。バオン、こうや。よし、ちょっと待って。変態やのうて。おい。変態勝た。よし。もっと鍵たかった。じゃあね。ギミじゃほんま。で花か。よし。うんで、こっちか。花とお前。あれか、花？あれか、ちっちゃいから当たらんのか、あれ。身長ないからやろ。そんな気するわ。違うか？これまた広いな。下行くか。ああ、下やな。オッケー。こっちはバオンと花か。あ、あれあれがね。ちょっと待って、 SP がない。で、ここや。うん、カス当たりやったわ。よし、アメイジン。これもしかして正義拾ったか。俺なんか席拾ったくさくねえか。な感じする。繋がんのかな。お前いい匂い多すぎん。危ない。お前いい匂いするな。誰にでも言うんだろう。ちょっと待って、ここへ。よし、これもしかして取りすぎたらいかんかもしれん。なんかんな気がする。あいつらの取れへんようにならんか。これ前その事件があったんやが、ちょっと怪しいぞこれ。あんま倒さん方がええか。もしかして、もしかしてだけど、そんな気がしなくもない。よし。よしよしよし、巻き込んだな。やって、よし。心のレベルが上がったな。そんな上がったところでやけどな、もう何？覚えれる一番強そうな技を覚えたから、ぶっちゃけレベルは上がらんでも、そない。レベルを気にしてない。やばい。黒田か。ちょっと待て。花。お前自爆か。一人で自爆せえや。よし。巻き込むな人、おめえ。勝手にくたばれ。お前。
気をつけてください。ここにも敵がいます。こいつらセレマ、うちワンコにいい思い出ないんやけど。こいつセレマ食ったやつやろ。私たちを狙っているわけではないみたいです。なんだかとってもエキサイティングなことになってるよ。仲間割れか。ちょっと待って、ワンコに襲われてるの人間ちゃうの。え、あれって人間。貫き通せソクラテス。シェインやんか。あの太もも、シェインだよ。太もも、どうしてシェインさんが変国に。私たちも行きましょう。シェインさんを助けないと。あー、心は合いづらいわな。レイ、ここで会うとはな。普通になってるか。私たちも一緒に戦います。前がめちゃくちゃギスギスやったけど。そんなことはもう不可能だ。私はお前たちに二度と顔向けできないようなことをしたんだ。戻ってるわ。悪魔に踊らされた挙句に刃を向けるなど。ああ、もう面倒な子やね。心さん、うちらに顔向けできへんのやったら前だけ向いてたらええんよ。下向こうとするな。泣き言は後でたっぷり聞くから。今はワンコ、ワンコ倒すよ。それでええね。ああ、了承した。いや俺それよりさ、この敵セレマのはあれやろ、お前ほらやっぱりさ、アンノン、お前やっぱりあの時のどっちじゃないか。お前のせいでセレマがくたばれ、お前クソ犬が。てめえこの野郎、お前のせいでちょこちょこ動くなっとしの。さっさとくさ、あ、危ない。さっさとくさばれよね、年の。ここや、危ない、噛まれたわ。これもし一体残しにしたらやばいやつかな。そんなことない、あんなことなさそうやな。そんなことなかったわ。オッケー。お前ナナナ舐めんなよこの野郎。舐めろ、ほら。よし、落ちろ、ほら。よし、さあ約束通り泣き言の続き聞かせてもらおうか。心がおっかないよね。センさんも記憶が戻ったんですね。だから悪魔と戦うために。一人で勝てるわけないやん。なんでうちらを頼らんかったんや。私は最悪の選択をしてしまったんだ。正義を手放し、一番大切だったはずの仲間を失った。まあ、しゃーないってしゃーない気もするけどな。共に戦う資格など残っているはずもない。記憶が戻ったなら全て悪魔が仕組んだことだって分かっているはずです。それでも悪意に気づかず踊らされたのは私なんだ。ええ加減にしーや。ええか、うちらが初めて会ったのは今やこの瞬間や。過去の話ですらない。未来の話なんてどうだってええ。選択を間違えたらそういう結末もありえたってだけや。起きてもないことでごちゃごちゃ言うな。まあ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 、そうやな。まあ、パラレルワールド的なことになるわな。それでも納得できへんのやったら、うちがセンちゃんにやられた分をここでお返しすればええんか。そうしてくれると私も救われる。わかった、目閉じ。
さん。え？ほっぺたに今。え、ちょっとした今。仕返しなんやから、うちの好きにさせてもらったよ。これで十分や。せんちゃんだけやないよ。うちらみんな、もう間違ったりせえへん。はい。当然だよ。心さん、レイ、ナナナ、すまない、ありがとう。え？合流者終わったわ。ラスダンじゃなかった。これか。終局点。任意試練。通話できるやん。なにこれは。ん？今までこんなアイコンなかったぞ。なにこれ。なに緑の点点点点。もしもし。そのもしもしはレイちゃんやね。名前出とるやろ。そうですけど。たったの4文字でレイちゃんを的確に見極める、そんなうちのことどう思う？ちょっと気持ち悪いです。照れ隠しってことやね。それはそうと、連絡してくれてよかったよ。どうかしたんですか？あと照れ隠しではないです。悪いけどちょっと天国で会われへんかな。え？いいですけど、急に真面目な口調で気になります。え、なんやこれ。よかった。ああ、他に用事があったら無理はせんでええよ。いや、行くけど。期待せんで待ってるから。それじゃ、また。期待せんで待ってるからの後の点点点やめてよ。無視できるか、そんな。心の生産、サブ試練。こんなんあるんけ。ラスダン行く前のってやつか。あの、センさん。これ3人が3人あるな。レイカ、今こちらから連絡しようと思っていたところだ。その天国でも言ったが、すまなかった。そしてこんな私を仲間として迎えてくれたことには本当に感謝している。ありがとうレイ。私も心さんと同じ気持ちですから、謝罪は必要ないですよ。きっとナナナも同じことを言うはずです。だから悔やむより4人がもう一度揃ったことを喜びましょう。私にはもったいない言葉だ。そういえばセンさん、何かあったんですか？私に連絡しようとしてたって。天国でやろ。これだけ仮を作った上で言い出しづらいのだが、もしレイが良ければ顔を合わせて話をしたい。やっぱりそうや。天国で会わないか？私はそれでも大丈夫ですよ。すまない、そう言ってくれると助かる。だが私が無理を言っているのは承知だ。もし時間があればで構わない。ではまた天国でな。これもしかして一人選べっていうやつじゃないよな。ちゃんといけるよな。みんな教団の正義の確証。これどれか一人やったらならない行きたいんやけど。もしもし、ナナ…レイ、今平気？あ、うん、私がかけたんだし。ナナナも連絡しようかどうか悩んでたところなんだよ。さすがレイ、ナナナのかゆいところに手が届くね。孫の手？もしかして、天国で問題があったの？まさか、メフィスとフェレスが何か？ううん、そうじゃないけど大変なことになってて。どういうこと？ナナナが危険なんだったら。全く危険じゃないよ。どっちかというとイッツショータイムな感じかな。ごめん、全然わからない。
それほど切迫した状況じゃないってことはなんとなく伝わったけど、レイもこっちに来たらわかるよ。一目瞭然。とにかく変国で待ってるね。なるほど。ナナナミステリー。なるほどね。やったらサブジレンもろもろやってからやなこれ。あーそうやな。心の生産ってあれか、心とかけとんか。心も。心言うてん。涙の辛さを知ったから得られる強さもあるはずだから。心ってさ、もうこ、もう心心言うな。めちゃくちゃなるわ。あ、つけてるわ。そうかい。な、ハピネス、これ、いくねえか。あるわ。な、まあ、教会はな。あ、ほい。でも思想も無駄じゃないから。みんなと明るく、何やこれ、思想調合の母。みんなと明るく呼べる。あ、なんかすごい明る。前に進むんだ。とりあえず任意を軽く肩慣らしで行って、で心千七七行ってラスランで終わらすっていう流れかな。まあいけるし。おお、あ、ここか。夏、まあ余裕やろ。あ、え、に、え、2位違うんかこれ。え、2位やのにあれ次の回数あんの。嘘やろ。は、2位って何違うんけ。え、イントネーションおかしなったわ。え、2位に、え、2位って1回だけじゃないん。この階層だけやと思っててんけど。マジ？そんなこともあんの？あれ？なんやろ、ロック。なんかロックって別のあれが出てくるんだな。よし。残念。よし。おー、じゃあ、ナンバシ。マジか、一回では終わらんのか？いや、終わるけど、ああやってなってるだけか？わからんな。どっちや？終わらんように見せてるだけか？また匂い、匂いフェチが。よし。危ないな、なんか、やー言うたやろ、今、お前。よし、エンジョイしとけ。ナナナ、受け止めるよ。これ、当たり引いた、もしかして。あ、うん、当たらん。よし。当たらんか。思ったより広がらへんねんな、これ。これ繋がる？あ、花いすぎな。こうや。よし。あ、危ね。ちょっと待って。お前巻き込みで。よし。あ、これ持ったんか。線のレベル上がったな。これ繋がらん説濃厚、めっちゃ多かった。こうや。よし、完璧やん。こうや。よし、天才か。お母さん。あー、しくったら、まあよ、2位やしな。まあ、こっちでやろう。あ、花おったんかーい。ボランティアでやってたわ。
ちょっとさっきこいつやって。よし。まあまあまあ。上がったことはよし。こうや。よし。こうや。よし、残念。カス当たりしかしてへん。よし。で、あ、また当たり引いてそう。なんでやねん。偏差打ちすな、おめえ。こっちやって。おい。ちょっと待って、なんかレイ、なんか覚えんかったやん。なんか覚えてる今。まだ覚えんの？これや。クレセントスピン。使ってみようか。マジか、まだ覚えんねや。あとはよろしくだよ。任せてください。あー、やっぱ出口じゃねえわこれ。マップ移動系の2位か、初やな。行きます。あ、え、まだ、嘘。は、え、クレセントスピンって、あ、そんな感じ。まさかクオンがおるお前や。こうや、まあやることは変わらんわ前と。あと何、さっきのクレセントなんとかあんま使えんわ。よし、まあまあ いけるやろ。ちょっと硬いだけや。頑張れ頑張れ。ただただ殴るだけの作業よ。おお、何やそれは。何やその次元さんみたいな。俺知らんぞ。くるっ。最後フォトンレインしたら、フォトンレインじゃパンタレイヤ。おい、見事です、姉さん。前パンタレイでやれんかったから。フォトンレインってもうあかん。もう頭が FGO になってた。よし、とりあえず戻そう。なみんな戻すか。で、セリア。悲しみも苦しみも、私の力に消化してみせる。何やこれ、防御？え？え、個人の防御とかあんのこれ？レイしかつけれんやつがあるんか？あれ？あ、どっか行った？あ、武器買え、なんや。じゃあ防御や。え、強くない？いや、強っ。あ、そんなんあんの？プリンシパルちょっとどうにかしてな。な、無理か。服はいけんじゃね。アワビいけるやろ。
専用とかあるんや。今に他はないのか。レイだけ、うん、心も頭も整理しましょう。レイだけやな。前に進むんだ。なら心の生産、心の生産か。ドネーションよ。生産ってどうすんだよな。ほんまに来てくれたんやね、ありがとうな。ここってそうや、知っての通りうちの黒歴史全開な場所やね。懐かしいな。どうしてここに呼んだんですか。レイちゃんは知ってるやろ。知ってるっていうか思い出したって表現が正解なんかな。まあどっちでもええんやけど、重要なんはここがどんな場所で今誰が何をしてるかや。うん、ここで今、そういうことか。あのクズ男がおるんか。そうや、ここはアナムネシスの狩り場で勇気になったナンバがアナムネシスに気に入られて、そうや、魂を集めてる場所や。ボコボコにするのか。そのままにはできへんやろ、うちがやめさせんと。そうやそうやそうや、心さんにとっては辛い役目になりますよ。だってナンバさんは、いやいやクズやろあいつ。さあ話ばっかりしてても仕方ないし、そろそろ出かけようか。レイちゃん、ちょっと元彼のところにね。ええよ、あいつクズやってんからもうボコボコにしちゃったらええねん。ああいうやつがおるからあかんねんと。あ、ナナナもおらんのか。なるほど。ああ、でも火力あるわこれ。物は試して持ってやってみたけど、集まってもらって、おお、あ、これは便利やな、便利や。ただたまらん、ちょっとコスパが悪いかも。天の裁きの方がコスパいいかもしれん。こっちでか。もう七七で何頼りきりやったからさ、七七にいざこう普通に戦うってこんな時間かかんねんなって思うなら、七七の偉大さよ。まあ、ナナナすごかってんな。その意志を貫く。あ、危ない。ほい、うん、これはもうガンガン使ってええかんな。スタンドは正規、うわーい。どうしたん。正規か。二人だけやからさすがにちょっと疲れた。いえ、そうではなくて、ずっと気になることがあって。心さん、どうして私にだけ声をかけたんですか。知ってるからか。どうしても何も、うちに連絡してきたレイちゃんの方や。そうですけど、心さんからセンさんたちに連絡することはできたはずです。うん、まあそうやね。あの、そんなことはないと、違うとは思うんですけど、心さん、もしかしてまだセンさんのこと許してないんですか。そんな、でも心さん、センさんと再会した時にお返しして、それでもう複雑っちゃ複雑やわな。え？もうレイちゃんからかうと面白いな。
尻尾もぐぞこの野郎。ココロさんひどいです。本気で心配したのに。俺も普通に思ったわ。そういう純粋なところも好きや。いやお前だったらどうして私一人だけ呼んだんですか。そんなん決まってるやん。そのな、恥ずかしいからや。恥ずかしいですか。ここに溜まってたうちの記憶な。あの時は強がったけど、やっぱり人に見られるんは。だからもう見られたレイちゃんはともかく、センちゃんやナナナには知られたくないなって。まあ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 、それはそうやな。そうだったんですね。わかりました。無神経なこと聞いてすみません。ええよええよ、照れるなんて心姉さんのキャラやないことはわかってるから。ま、そういうわけやから。レイちゃん来てくれへんかったらうち一人で乗り込むところやったよ。うん、まだ先は長いから、そろそろ進もうか。先長いの。心さんも誰よりも純粋だと思いますよ。まあ純粋やろな、それは思うわ。純粋やからこそああいうクソみたいなやつに捕まったんよ。クソを許すな。危ないよ。ここや、うん、やっぱゲージたまるにゲロ早い。よし、上行くか。え、そんな長い、もしかしてこれ、うん、二試練ぐらいちょっと短いんじゃねって思ってるんけど、まさかがっつりがっつりめのやつか。もう気持ち今回終わらすつもりやねんけど、そうもいかんのか。正規か。いや、どうや、わからん。殺す言うな、おめえ。こいつ頭いいな。前詰めてこへん。ちょっと頭いい、ムカつく、おめえ。メトロドロス。よし、まあ、光の雨やおら、くれおら。よし、あ、つながってるやつかな。なんかそんな気すんね。ああ、つながってんね。おお、花よ、やめろお前。ちょっと待て、お前もちょこちょこ余計なことすなよ。雨来るときほら。よし、やった、あ、やってたわ。道どっちや、あれか、これね。あー、はいはいはい。匂いフェチ多くね。お前めちゃくちゃ合うな。お前からはいい匂いせんわ。よし、スタンド出せるけどってところやな。今じゃねえな。よし、いや多分この階層で終わりやと思うんやがな。そこそこ何、名前あるやつがおるから多分終わりやと思うんやけどな。いいね、すんな。よし、おい、くたばれ。よし、
で、お前いい匂いめちゃくちゃおるな。いた。めっちゃおるやん。危ないぞ。生きとるんかい。お前全然当たってへん。よう避けたな。下が当たりくせえからこっちか。いけない。いや、つながってるか。うん、やっぱ赤いやつおると、この、これで終わり思うよな。ぶっ殺す言うなって言うんだから、お前。簡単に殺す言うなよ。くたばれ、おら。そちらは、いた、お前、なんや。なんだ、お前。ねやろ、早く食べてこのやろ。ほら恨め、ほら。よし、これであのクソ野郎違うか。多分まあまあ赤いやつ倒したからちょっとめたいけどな、多分そうや。おい見てみー、いいよ、尻尾ここにしたろ、来いよ。ほらレイちゃん、ここはうちに任せてもらって。血は玄関みたいなもんやから。心使うんか。わかりました。出てこいよ。ナンバー。いるのはわかってる。というか、全部わかってるんや。出てこい。カルネアです。お。心。どうしてお前がその名を知っている。うるさ、お前久々やな。敬愛するアナムネシス様からもらった大切な名前なのにって。違うやろ、あんたの名前は昔も今もナンバー嵐。理不尽な不幸を、望まない死を受け入れられへんのは理解できる。うちもそうやった。怒りで全てを塗りつぶして復讐にその身を捧げることでしか正気を保てんかったから。うん、でもな、あんたがアナムネシスのために集めた魂には何の罪もないやろ。昔のよしみで頼むよ、全部解放してあげてくれへんかな。俺はな、心、お前と再会できる日を、こうやって昔みたいに話せる日をずっと待ってたんだ。悪い意味でやろう。いつかお前に会えたら。心がへし折れるまで恨み事を聞かせてやりたかったからな。それなのにクソつまんねえ。やろうな、クズ。ナンバ、魂を解放しろ。するかよバカが。アナムネシス様、いや、アナムネシスも関係ねえ。だってそうだろ、これだけの魂があれば、さらに魂を集めれば蘇りできる。この俺が何言ってんの、お前させるか。俺のための魂だ。それがこれからあと2つも手に入るんだからな。残念や。ボコボコにしたら。ごめんな、レイちゃん。やっぱりちょっと手伝って。いいんですか。ええよ、こうなることも心のどこかでは分かってたんかもな。クズはどこまで行ってもクズや。俺のために犠牲になってくれよ。うるさいわ、お前が犠牲になれ。うわっ、お前きたれ、きた、お前カーズに訴えてきやがったな。やったらこっちにも考えがある。てめえ、お前のバオンはあれか、止まらんのか。でひるまんねんな、お前全くひるまんや。ひざまずくか。いや、あいつらうぜえ、周りのやつがうぜえ。
痛い。とりあえず、うん、こいつを殴っていこう。いや、うっとうしいじゃん、うっとうしいな、あれな、周りパタパタ飛んでるのな。こいつひるんだら、あの百裂拳やったったのにな。いけるか。オッケー。これでスタンドで、あ、スタンド出してまえばこっちの方や。もう手加減したっとってんぞこっちがよ。お前よう言えだな。くたばる準備できたやろな、おい。おん、なやろてめえ、ここや。落ちひんか、落ちひん、くそ、あいだー、なんやおい。ほら落ちろ、ほらほら、くたばれはよ。お前がひざまずけ、うるさいわ、くたばれ、ほら。よし、よし、さあ帰ろうか、レイちゃん。それにしても元彼になんか会うもんちゃうね。いいんですよ、心さん、無理しなくても。ここには私しかいないんですから。無理してるわけちゃうけど。そうやね、ちょっとだけ落ち込んでるかな。うん、そらそうやろ、男を見る目のなさに。まあまあまあ、そういうこともあるわ。まだ若いんやから大丈夫やろ。本は心を、悲しみも苦しみも私の力に消化してみせる。やっぱ防具はあれやな、レイだけか。え、なんか鼻くそみたいなやつ売ろうぜ。もう2もいらんやろこれ、つけへんて。3だけで、3で。え、ブブン、え、レイまだ、レイちゃん伏せんか。線まであれつけてんの、嘘やろ、ま、マジ。3のやつはこれつけとこう。パッシブ全、まあ、とりあえずこれでか。332。ああ、お前、ああ、オブリビオン、オブリビオンかな。うん、他もみんなちゃんとしてるよな。どうしようかな、全状態以上と。うん、しよっか。77はよう使うからな。よし、で、次1000やな。正義の確証、なるほどね。まあ1回層と2回層目でボスって感じやな。すまないレイ、こんな場所まで来てもらって。で、今回花のやつか。センさん、謝ってばかりです。すまな、いや、要件を言わねばな。トマス京介を覚えているか。うん、あいつな、忘れるはずないです。トマス京介が仕掛けた罠のせいでたくさんの魂が犠牲に。
あ、いえ、それすらもメフィスとフェレスの演出の一つだったのですが。そうだ、あの時の私たちは影で嘲笑う双子の存在に気づくこともできなかった。うん。だが今は違う。私たちにはアレセイヤがもたらした知識という武器がある。残念ながら賢治である父のつてを頼って調べた時にはトマス・キョウスケはすでに刑務所で亡くなっていた。それっていつのことですか？つい数日前の出来事だ。だから今ならまだ間に合うかもしれない。トマス・キョウスケの魂を先に見つけて話をしてみるつもりだ。うん。悪魔からもたらされる最悪の未来を理解してもらえればここにとどまらず輪廻転生の道を選んでくれる。いやー、選ばんぞあいつは。ネズミは賢治の娘である私の言葉には耳を貸さないかもしれないが、やってみる価値はあります。一つでも悲劇を未然に防ぐことができるなら。トマス・キョウスケとの因縁は私と私の父にある。本来は一人で行くことが道理なのだが、レイ、願わくば力を貸してくれないか。水臭いこと言わないでください。ココロさんが聞いたらきっと怒りますよ。うちら友達ちゃうんかーって。そうだな、どうやら私の中にはまだ負い目があったようだ。セイさん、こういう話はこれっきりです。約束してくれるなら置いてけぼりにしたこと心さんには黙っていてあげます。約束しよう。あ、それ負い目感じるわな。では行きましょう。一刻も早くトマス・キョウスケを見つけないと。そらな、行きます。騙されたとはいえさ、あれだけのことしたらそら負い目も感じるわ。何も感じんとな、折れるやつも折れるやつやと思うしさ、そらそうよ、負い目も感じるさね。うん、ここも1階層だけっぽいな。火力上がってっかな、あれつけたけど。アイソーポスってお前会ったことあるか。俺初めて言った気するぞ、アイソーポスって。でもあのセリフは聞いたことあんねんけどな、お父さんお母さんみたいな。これは聞いたことある。お前多いな。容赦しませんよ。ここや。よし。よし。笑えない。笑えんかったら笑えんでええんちゃうの別に。ほんまお前ばっかりやな。エオン避けんといて。ここや。あっぶね。もう今殴ろうとしたよこの野郎。単体はこれに限るな。このパターン多いな。SP 貯めんと。SP 上限上がってねえか。100150。あれ100やなかったっけ。あれ俺のあれか、思い違い。100150やったっけ。まあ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 ええわ、な大して変わらんし。お前か。あの魂様子がおかしいな。監獄が封鎖される前だから簡単に抜けられるはずだが。
あれ？あ、その声聞いたことがありますね。出た、気持ち悪い獅子を。最初はどこで聞いたかな。裁判所だったかな。教えてくださいよ。ねえ、めぐみ馬検事の娘。覚えとるやんけ。トマス京介、できればそのむき出しの敵意を収めてもらいたいのだが。僕みたいなゴミの名前まで覚えてくださってるなんて光栄ですよ。光栄の至りです。ええ、賢治様の娘様。私は敵対するために来たんじゃない。話を聞いてほしいだけだ。話？話？話？うわ、話を聞くだけだから。逮捕するわけじゃないから。その言葉に騙されて僕はこんな目に遭ってるんですよ。二度とその手を食うか。まあ、そりゃそうなろうな。私の考えが甘かったのかもしれないな。まだ勇気になっているわけではないです。追いかけましょう、センさん。そうだな、可能性があるうちは諦めるわけにはいかない。いや、あれはなるぞ。無理よ。可能性あるか知らんが、あれは重症白無理。話し合いでなあ、分かるやつ分かるやつおるから。あれ多分分かるやつや。あいつは多分分からん。俺には分かる。スタンド使うか。危ない。よし、でスタンドがおる間にやりたいな。よし、足らんかったか。まあまあまあ、よし。ここはな、このパターン多いよな。突進やつと頭突きやつ、どうしようかな。こうでいいか。あー、全然当たってない。よし、こっち行くか。行けんかったわ。直進かな。回り込んで殴られんねんな、突きされんねん。回り込むやめてくれ。アイソーポス、前んところは匂いやったし、ここはこいつか。お父さんお母さんか。でおめえらか。ここや。よし、いた。いった。こんな食らってた俺。うせえよ、バカ痛いやないか。お前誰や、初めて見るんだろ。まあ初めて見たわ。気づいてへんのかこいつ。よし、繋がったな。でボスか。戦う思うけどね。やんね。一応言っとく。いやー、ね、道ないわな。陰気な場所だね。それでご利用は何？大したの売ってねえわ。ご利用をお待ちしているよ。はいよ。でここにトーマスや。トーマスやろ。しつこいですね。ほんとしつこい、しつ
こいしつこい。私や父のことが許せなくても構わない。聞いてくれ、トマス・キョウスケ。トマス・キョウスケ、誰おかしなってるやん。もう何かおかしいです。もしかして自我が崩壊し始めてる。悪魔の介入がなくてもここまで悪化していたのか。あなたたち誰ですか？僕に用があるんですか？そういう僕は誰ですか？あれ？ああ？来るな！来るな来るな来るな！僕が悪いじゃない！僕は悪くない！悪くない！おとなしく金を出さなかったあいつが悪いんだ。うわ、そうだ、とっとと金さえ出してれば僕だってあんなこと。毒素やった。お前冤罪でも何でもないやんけ。合ってたやん、毒素。え、何を言って。それはお前の容疑、強盗殺人事件の自白か。そうだよ、僕が刺したんだ。でも僕は悪くない。やば、僕は正しいから悪くない。そうだ、君たちのことも。うんですよね。刺して刻んで出てきた魂を食べてあげるね。そうか、センサー、これ以上はもう、もうないな。分かってるよレイ、私は自分の正義を貫く。冤罪でもなんでもなかったやんけ。お前じゃ犯人、バカ野郎。おめえどの口でおめえ。ヘドにグワーカン、痛い。ちょっと待って、ヘドにグワほんまにあかん。やばいか、いやいける、よし、痛い。お前ちゃんのこんな、頑張れはよおめえ。いった、お前恐ろしい火力してんな。めちゃくちゃ痛いやん。いち、いた。これで決める。ねえ。これめっちゃ入るやん。よし。でこうや。あ、痛い痛い痛い。めちゃくちゃ痛かった。こうか。あ、やべ、やべやべやべ、痛いで、お前ビターチボレット引くぐらい減ったわ。もう馬鹿力ふざけるな。早くたまれこの野郎。知性のレベル上がったな。あの、結果は残念ですけど、やれることはやりました。だからセンサーもあまり。ああ、落ち込んでいるわけではないのだ。誤解させてすまないが、心配は無用だよレイ。それならいいんですけど、私念のために出口が閉じていないか
見てきますね。冤罪ではなかった。あなたの決断は何も間違ってなかったよ。うん、父さん。親父生きてるよな。な、え、亡くなってんの？何にしろ、うん、やっぱ親父は間違ってなくてよかったなっていうところやな。全て糧にしてみせる。あ、あるわ。無知。プリンシパルもこれいけるんじゃねえか。整理しましょう。あ、あ、じゃあ間違えた、こっちや。これいけるな。いや無理か。に、いや、いけるわ。いけるいけるいける。でも思想も無駄じゃないかも。心もで、整理しましょう。あ、称号や。は？足らん。マジかよ。前は。私は逃げない。じゃあ次、ナナナミステリーやな。今行くね。マジか、ちょっと買っとこう。あんな初めのやつ使うんや。喜びとか使わんもんやと思って全く無視してたわ。ここって確かナナナと鬼ごっこやかくれんぼをした。レイ待ってたよ。見てよこれ、あっちもこっちもピンクでひどいありさまだよね。これナナナがやったんじゃなかったっけ。ひどいとは思うけど、これってナナナがやったんじゃ。そうだけど、そうじゃないよ。ナナナが否定したい気持ちはわかるよ。それはアレセイヤの記憶で、今のナナナはまだ。あれ？じゃあ誰と戦うんこれ。それなのにどうして森がピンクになってるの。ナナナが私たちと遊ぶために森をピンクに染めたんだったら、今の時点で森は普通のはずでしょ。だから大変なんだよ。ナナナは何もしてないのに。ナナナじゃないなら誰かが森をピンクに塗り替えたってことだよね。え、ナナナ。そうだから、レイ一緒に真犯人を探してよ。うん、誰の仕業か見当もつかないけど、私もどうしてこんなことをしたのか気になるから。え、戦ったんでナナナやろ。決まり。これってとってもエンジョイでエキサイティングでミステリーだよね。あれ、ここのボス枠ってナナナチゴだっけ。メルヘン。はてさて、メルヘンは何違ったっけ。あ、これや。あ、とりあえず金に物よし。50個どこ。よし、今の俺は金持ちや。何でも買える。これ後必要になったら嫌やから、ちょっと多めに買っとこうな。ほら、うはうはやろ。ほら、くれてやるよ。ほら、さっさばで芝居だら。あ、これいるわ。よし、何もやろ。またのご利用をお待ちしているよ。よし、なのないなかった。誰がやったんや。お、ここのボス7枚やったと思うんやけどな。違ったか。 D、 お前が誰や。名乗れ、お前名乗ってみせろ。ほら、 D ですって言えよ。ほら、顔、いや顔って。
あ、危ねえ。よし、こっち来い。当たるか。無理やわな、巻き込めから。いや、貴様、お前鼻の分際で。よし、でこれは意味なし。とりあえず一本道やな。何やお前。ああ、そういうやつか。花やっぱ当たってない。打点が上すぎるんか。んなことある。あかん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 。いや、あれは当たってたはず。ヘミングウェイ、マジか。いや、あれは当たってたと思うんやけどな。そういう細かいところの当たり判定ちゃんとすな。ちょっとガバガバにしろ、ガバガバに。あ、やっぱ当たらんわ。あ、根元やないと当たらんねんな、花やったら。あ、やりづれな。お前待たれ、身長伸ばせ。お、もう真犯人見つからないね。今さらなんだけど、真犯人って一目見てわかるようなものなの？きっと怪しくない人が逆に犯人なんだよ。怪しい怪しくない以前に、勇者と勇気しか見かけないんだけど。被害者と思われた人が実は真犯人とか？なななや。この場合の被害者って何？森？被害者は濡れ衣を着せられたナナナだよ。それだとナナナが真犯人になるけど、いいの？あ、またしてもナナナを貶める罠が。多分そういうことじゃないと思うけど、もう少し奥まで進んでみましょう。そうだね、捜査の基本は足だよ。マジで誰なんやろ。じゃあナナナがやってないんやったら。あっ、バオン久々や。お疲れ。花が嫌ですね。よし、綺麗な魂。ああ花か。ロックか。おろく触れ。生きとるんかーい。残念。なんか誰や。満身創痍やないかお前。くたばれはよ。気持ちはわかるけどね。こっちか。なんかこれ多分正規やな。な気するわ。よし、上行っときゃよかったが、つながる未来も見えんしな。あれ、お前俺がぶっ飛ばしたらこの野郎。ほらぶっ飛べ。よし、お疲れ。あ、ワンチャンつながる？ワンチャンありそう。ワンチャンなかったわ。思わせよ。あ、これでもうほぼほぼゴールやな。え？よし。
この試合 NG です。かたあ、やべえ、あかかかかかかか、大丈夫、上には何もなし、ゴール来てもだな。あ、繋がってるやつか。あ、死ねえ、歌うなきゃお前。あ、子供の顔って言ってるわお前、親か、そういうこと。危ない、お前鼻の分だね、この野郎。よし、繋がったな。なるほどね、はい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 、こっちはこれだけな。うん、でもあさり終わったな。あとは真犯人倒してラスダンってところか。誰なんやろな犯人。レイのために頑張れよ。誰よ。ずいぶん奥まで来たけど、ここまでノー犯人だよ。もう一番意外なヘラクレイトスが真犯人でいいよね。うわ、出てきた。わざわざ出てこなくても本当に疑ってるわけじゃないからね。我が主、そして勇気の友よ、油断するな。え、どういうこと。ヘラクレイトスなんて言ってるの。ついに白状した。前を向け、奴が来る。奴、あ、勇者が一体だけ。ヘラクレイトスが警告するような相手とは思えないけど。あれ、この子どこかで見たような、見てないような。改造したやつか、もしかして。今勇者から感じた輝き、え、弱かったけど、まさかあれせんや。こっち来るよ。なんで、は、なんでお前があれせいや。あ、なんやおめえら。あ、よう分からんな。かたはは、あ、な、なんやおめえらは。てか直し、じゃあパラミシアベータ硬すぎん、引くぐらい硬いんやけど。誰入ってるはずやねんけど、こんな硬いか。変身するか。あ、これはあんま入らんな。あ、全然入らん。これもレイでいいか。これ強え。おい、うん、強い。結局行き着くところレイやったか。まだか、粘るやんけ。これでどうや。よし、
前改造したやつかこいつ。当たり外れがうんぬんかんぬんみたいに言ってたやつやの。違う？なんとか勝てたけど、どういうこと？とても勇者の強さじゃないです。あ？なのな、思い出したよ。赤いリボンの子、鬼ごっこの時の鬼だよ。やっぱりか。それってナナナが勝手に勇者を鬼役にして、私たちが森の中を必死で探した。でもこの世界では起こっていない出来事なのに。あ、もしかしてあれ、セイヤの影響？きっとそうだよ。この子も霊とつながりがあるから。まあまあまあ、一応はな。つながり？弱いとはいえ、あれ、セイヤが影響するほどのつながりはないと思うけど。ほら、レイ、この子の赤いリボン拾ったよね。確かに拾ったけど。え、そんな。まさかこの森もこの子が。え、逃げた。図星だよ。逃がしてよかったの？うん、よく考えたらね、ナナナのせいなんだよ。改造したからか。ナナナが無理やりあの子を鬼にして、遊びたくなんてなかったかもしれないのにね。本当にそうなら森をこんな風にしないんじゃないかな。それはそう。あ、来た。ほら、きっとナナナと一緒に遊びたいんだよ。ナナナももっともっと遊びたいけど、それは取っておくよ。メフィスとフェレスを倒すまでね。負けられない理由が増えたから。レイ、絶対悪魔に勝とうね。うん。これってとってもエンジョイでエキサイティングでファイトオーだよ。やるか。なんかかわいい。思ったよりね。遊びたいんかよ。遊びたいって言えやったら。受け止めた気持ち、すべて糧にしてみせる。あ、ナナナのやつや。ハッピネスセンス。本はここに。し、やるか。一歩ここにしたらんだかは。な。ハッピネスを一回強化して、で、このハッピネスをこれにして、みんなと明るく呼べる関わりのある、縛る、あ？これをしようとして、あら、これで思想があるから2やろ。少し整理で2と2で、この思いで、うん、3やで、心も頭もつけ整理しましょう。てるやつでこうや。ほい、この思いより強く。私が私でなくなっても私の願いは本は心を解きほぐしてくれます。変わらない。おお、ちょっと待ってよ。ハッピネスセンス、もしかしておのおの手に入れた説。心もあるんか。じゃあ、ああ、心だけない。嘘や、つら。前はよし、終局って、これが多分最後や思うやけどな。あ、これで終わり言うてたわ。終わらしたら、あのクソ野郎、ほんま。
や、ずいぶんおとなしいんやね。その理由はわかるけどな。ああ、今までに感じたことがないような禍々しくどす黒い気配。この先にいるんですね、双子の悪魔。うん、ナナナ、本当はちょっと怖いけど、みんなと一緒なら大丈夫。行くよ、みんな。あいつらの尻尾つかんで引き抜いたるよ。任せろ。行きます。よし。めっちゃマップ広い。もうこれでわかったわ。ゲール広い。あいたい。あいた。お前ふざけんな。おい。あ、は？ちょっと待って。お前ロックか今の。お、恐ろしい火力してるやんけ。ちょっと待って、初手ぞ。そんな食らう？びっくりする火力。これあんま取りすぎん方がええか。マップ広いな俺な。あー、花が点在してる。よし、早く下がれ。あぶね、当たりにとだわ。よし、でこれ正規引いた。うん、道がない。こっちか。花とバオン。あっぶね、噛まれよったわ。こうや。え、思考の大結晶うつろは取れません。マジか。パチパチ。そんな、んな持ってるか俺。マジ、そんなことある。アグリッパ、こうや。よし、あ、そうか、状態異常ならへんね。よかった。先生、先生、状態異常ならつけとったな。つながったわ。うん、え、じゃあ、あの下か、こっちやな。こうか。うん、この下もつな、うわ、めっちゃおる。ちょっと待って、引くぐらいおるやんけ。バオン、お前らもろともやっといて。あぶね。あっ、まあまあまあ、デバフ並んだけ許したら、まあ、くたばれロック。よし、これつながる説あるな。なかったわ。パスハ、何やパスハて。なんかここを左か。3体こいつらはまだやりやすいかな。うん、よいしょ。スキルは覚えてねえか。やっぱ線だけかな覚えるのは。主人公やしな。あぶねえ、いた。うん、なんやねん。お前綺麗に間抜けたな。早くたばれ。よし、ああ、おい、階段の下抜けんのこれ。
敵の数多くね？こんな息出ることなかったんけど今まで。急にモリモリって出てくるやん。まあ、レベル上がり危ねえ。安いからええっちゃええんけど。で上にも道あるけど連れとくか。あー怖っ。こいつら倒すぎるのちょっと怖いんやけどな。1234今で4体か。後に何が出てくるか分からんからな。あんまり倒せんのよな。うつろめっちゃ取れるやん。あ、もしかしてこれ正規か。なんか正規っぽくない？無駄打ちやん。お前らすげえな。あんな神回避すなよ。当たらんか。危ない。そう、こいつ狙ってる過程で一瞬狙えたよね。ここや。よし。これはつながるやつじゃない。ホワイトチョコレート、まあ正規ルートやろな。え、違った。え、マジ騙された。したか。え、そんなこんな長い外れの道ある？マジか。いいようなあかんようなってところやな。もうぶっちゃけ最初やからそこまでアイテムいるかって言われたらいらんのよね。あたあいつら倒すだけやろ多分。よし、そんないらんっちゃいらんねんけど。ロックができん。ここや。危ない危ない。よしよし、1000のレベルが上がった。ガンガン上がるね。246、6個か。また花や。花やめろおめえこの野郎。危ない。お前予測して撃ってるよな多分。めっちゃやらしい。これで次か。おい、おい、我が主気づいているか。ええ、隠そうともしない悪意がここまで伝わってきていますから。守護者の声は聞こえへんけど、うちにもわかるよ。永遠に続く悪夢をうちらの拳で終わらせる、今がその時や。悪魔がばらまく因果の鎖をここで断ち切る、うん、そのために私はここにいるんだ。ナナナがレイと出会ったのはきっと運命だよ。みんなともね。それってとってもエンジョイでエキサイティング。悪魔にだって素敵な未来を邪魔させないよ。半身たるクオンが託した記憶、繋いだ思い、全てはこの時のために。我が主レイよ、悪魔の呪縛を打ち破るのだ。お前たちにはそれができる信じている。ありがとうヘラクレイトス。ココロさん、センさん、ナナナ、行きましょう。
メフィスとフェレスを倒します。もう来んのか。あっ、ここや、ここで戦うんか。ちょっと待って、アイテム使うわ。はい、よし、とりあえずの回復はした。やるか。来た。僕たちの住処へようこそ。何度も壊されちゃったお人形さんたち。いつまでそうやって人間をおもちゃ扱いするつもりだ。わしらが人間をおもちゃ扱いしているわけではない。もとより人間などというものは神が戯れに作った慰み者の玩具じゃ。その玩具がイデアを得て分不相応にも自意識を宿すとは実に滑稽じゃったがの。まあこの世の断りのことなどエゴに生きるお主らには関係のないことじゃが。言ってることチンプンカンプンだけど、すっごい上からバカにされてるのはわかるよ。何叩き割ったれ。そんなことないよ。簡単に騙されて大切なイデアを進んで僕たちに捧げてくれる人間も。少し煽るだけで勝手にいがみ合い潰し合って大量のイデアを生み落としてくれる人間も。愛おしくて愛おしくてたまらない。あいにくやな、うちらにはもう通用せえへんよ。そのようじゃの。悲劇と喜劇の狭間で右往左往するお主らは実に愉快な見せ物じゃったが、今の君たちはつまらないね。僕嫌いかも。本当はもっともっといろんな方法でいじめて苦しめて蔑んで殴って、最後には嘲笑ってあげようと思ったんだけど。お前ら合体する？もしかして。どうやら先にしつけが必要なようじゃな。勝手なこと言わないでください。あなたたちは今までどれだけの運命をねじ曲げてきたんですか。さて、おもちゃはいくらでも湧いてくるからの。覚えてないよね。気が遠くなるくらいの時間天国の管理をしてるんだから。だったらこれが最後です。私たちが終わらせます。メフィス、フェレス、二人か。二人か。どういう系。おーおー、なるほど。あ、んな強くねえぞおめえ。なにお前ら、定点か。やったらやりはんぞ。ああ、いけるぞ。動かんやったらこっちに。だいぶ。いや今のこのパターン変わるわ。おお、なんじゃあれ。まあそれはまあとして、まあそれも全然は。まだか。もうちょいやけどな。よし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 。
ボコボコじゃねこの野郎。エンジョイせよら。あいだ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 。よっしゃ、一人やった。メフィスかフェルスか分からんけど。よーし。フェルスかやった。次はメア。じゃあ。くたばれ、おら。お前散々ナナナ持って遊びやがってこの野郎。 See you。 よし、第二形態とかなんやろな。終わりかほんまに。笑える思念はないのかな。うっ、な、怪しい。ん、ああ、そういうことか。違ったのかな、メフィスちゃん。そんなん決まってるやろ。レイちゃんが言うたことが全てや。あんまり人間をなめんな、悪魔。覚えておくとしようかな。ところでお主ら、どうやって変国へ来た？それはどういう意味だ？いいやつと。どうして天国で自由に行動できるのかな。それは猛将が、ソクラテス。ん、おう、守護者が、あ、守護者がなくなった。惜しかったの。悪魔の契約は僕たちに全てを捧げることだよ。な、な、な、動けないよ。なんで、うちはともかく、センちゃんやナナナは契約前やろ。契約の紋章は魂の傷、トラウマに刻むことでその奥底へと根を下ろす。魂は記憶の器だよ。記憶が戻れば当然こうなるよね。トラウマだから右肩か。バス事故で負傷した箇所だ。そうなんや。なんかナナナ首か。うちがお腹なわけや。はいはいはい。さて、契約がある限りお主らの体はわしらの意のままじゃ。なんでレイは手首なん。そうだ、通し打ちでもする。いいよね、初めてじゃないし。え、体があかん。ディオゲネスも呼ばれへん。いやだよ、もうレイと戦いたくないよ。私に再び過ちを犯せというのか。やはり人間は滑稽じゃの。ここであれか、穴胸か未来が来るんやろ。わしらと契約した時からでも僕たちに勝てると思った。ねえねえ。食べておるのはこっちじゃ。めちゃくちゃキャラが面白か。さて
お姉ちゃんをおもちゃにしていいのは私だけなんだから。もうな、ライバル枠かお前は。未来、勇気の姫、これは何のつもりじゃ？僕たちの邪魔するつもりじゃないよね。うん、お姉ちゃん以外はどうでもよかったんだけど、みんな助けた方が悪魔に嫌がらせができそうだったから。愚かな、そのためにわしらを敵に回すつもりか。悪魔相手に一人で何ができるの？できること？そうだね、時間稼ぎかな。アナムネシス、何する気よ。母さん、どうして？これが今の私にできる唯一の食材だから。未来、お霊にのみ執着していたお主がなぜここまで肩入れする？あは、私結構根に持つタイプなんだ。いいように利用されたりすると特にね。お返しはしないと。そうだよ、アリストテレス。アリストテレス、あー変身か。どこ連れてったん？え？あなたにとってトラウマとなっている場所よ。母さん、こんな形でもう一度会えるとは思わなかったよ。母さんもそうよ。あなたと話したいことがたくさんあるわ。だけど今は時間がないの。うん。悪魔の契約を打ち破るにはトラウマを克服するしかない。ああ、そういうこと？やれ。いや、それはそう、相打ちになってもええのよ。相打ちが一番。あ、そうか。いいだろう、乗り越えてみせるよ。これは失った正義を取り戻す戦いだ。俺がやんのこれ。あ、なんでうちこんな場所におるんや。アナムネシスか。うちのこと心配して会いに来てくれたんか。ごめんな、頼りなくて情けないお母さんで。でも、うん、やんな。そばで見ててな、お母さんが強くなるところ。ナナナのトラウマってなんや。誰や？誰？私はあなたが大嫌いな私、捨て去って忘れてしまいたかった私。ナナミか。ナナミ。うわ、やっぱり。私とあなたの本当の名前。違うよ、ナナミなんて知らない。ナナナはナナナだよ。ナナミは一人ぼっちだから、誰にも気づいてもらえないから、パパとママに心配をかけたくないから、この世界から消えてなくなりたいから。生きていくには心があまりにもすり減ってしまったから。だから私は私が嫌いなの。それはそうだったこともあったよ。でも私は強くなったよ、レイやみんなと出会って。だったら証明して。ナナミアタラクシア、私に私が成長したところを見せて。いいよ、ナナナがみんなからもらった大切なもの、私に見せてあげるよ。本名か、ナナミアタラクシア、すんげえ名前やな。この場所は
知ってる。私の魂が記憶してる。未来察した。話してしまった。ああ、手話しどこか。未来の命を私が奪ってしまった。やっぱ察したとこやね。その時の嫌な感触がずっと手に残ってる。お。お姉ちゃん、もう大丈夫だから。あの怖い人いなくなったから。え、これってあの時と。そうだ、また手をつないでほしいな、お姉ちゃん。お。なんで手が勝手に。あ、ブスいくん。えー、抗うやろ、トラウマ克服やろ、抗うやろ。違う、私はそんなことしない。恐怖や怒りに支配されたりはもうしない。うん、ええー、抗え抗え。私は私、他の誰でもない。うん、私自身がこの現実に向き合う、自分を貫く、他の誰でもない私自身として。いや、やらがいやらがい。残酷なこの現実から逃げたりしない。認めて、受け止めて、向き合って、何があってもクオンが願ってくれた幸せのための道を諦めたりしない。いやいやいや、何かに意識を委ねてってあかんわ、そんなもん。今目の前にあるのは嘘偽りのない現実。目を閉じることも耳を塞ぐこともしない。私の理念、私の信じる私に身を委ね、ただ思うままに決断する。私はもう、いやいや、あらが散々泣いてきました。愚かで情けなくて、自己嫌悪に陥って、綺麗な涙じゃなかったかもしれません。無様な姿だったかもしれません。だけど、すべての涙には、すべての悲しみには意味があったのだと。だから強くなったのだと。私はそう思いたいんです。そう信じたいんです。だからこそ、こんなところで諦めるわけにはいかないんです。うん、いや、諦めるかよ。私は私であることを諦めない。私の心、決意、責任、その全てを捨てたりしない。私は自分の選択で未来をつかむんだ。で、攻撃を選ぶと。うわ、手をつなぐ。お姉ちゃん。あ、手つないだ。これで克服したんか。トラウマイスターみたいな。ああ、未来。未来。おかえり、お姉ちゃん。戻ってくるって信じてたよ。うわ、くたばった。あ、生きてる？あれ、紋章ない？ってあるわ。されている。なんでそんなことができないようにトラウマに埋め込んだのに。悪魔には永遠にわからないでしょうね。人間には
どれだけ傷を負っても克服する強さがあるの。はたた未来のこと、私に任せてくれる？はい、妹、お願いします。母さん、せ、その強さで悪魔を、悲しみの連鎖を止めて。約束する。私たちの正義にかけて。アナムネ子孫変わったな。こんなものは悲劇でもなければ喜劇でもない。ただのくだらない茶番。終わらせる。終わらせてあげる。奇遇やね。うちらも全く同じ意見や。結末は悪魔の望むものではないがな。エンジョイでエキサイティング、そしてハッピーエンドだよ。それよ。うわ、やべ、変身する。もはや無意味。合体か。やっぱりそうや。俺初めから思っててお前合体するやろなって。やっぱりな、知ってたさ。その肉体を刻んで、むき出しの魂を砕いて、すべてのイデアを最後の一滴まで奪い尽くす。我が名はメフィストフェース。ほら見てみ、人間どもよ、メフィストフェースにひざまずき、やろうな思ったわ。泣きながら命を吠え、さすれば惨めな姿にわずかばかりの慈悲が与えられよう。あなたたちから見たら、人間はちっぽけで滑稽で惨めなものなんでしょうね。だけど命乞いなんてお断りです。人間は泣くことしかできない惨めな生き物なんかじゃない。人は涙を、泣いた悲しみを、感動を、怒りを、笑顔を、強くなるための糧にだってできるんです。ただただ愚か。どっちが愚かじゃおめえ。ほら見てみよ、お前やっぱり合体してメフィストフェルスになったやないか。怖い。おお、何やそれは。これ3本全部当たる。痛い痛い痛い。あれジャンプか。ジャンプ。そうやな。俺見てみよう、お前2話で培ったこの何や、このやつ。痛い痛いで全部当たったわ。スタバレこの野郎はよ。違う、なんだそれ。お前予備動作あれ出すまでの挙動早くね。おい、3本全部当たるのがマジで強い。くる、なにそれ。あ、ちょっとお前匂いも強いで、あれやな、お前レムナントに近いものがある。あれか。あ、なにそれ、知らん。おーだよ。おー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 、痛い痛い痛い。
何それ、何しよる。おーい、くさまるこの野郎。何が来る。あー、それか。くさまれ。それ何や、それか。ほら見ねえろお前、当たるか。なめんなバカが。やべ、うん、消えた剣の数で判断できるのか。これは、うん、そうやな。それは、それか。ほい、ほら、なめんなこの野郎。うちよろしか。違う、なんだ、横パターンもあるんか。うおーっ、うおー、そんなあるんか。あんなんもあるんか、お前打ち落とし。うおー、立て。いや、もういける。最後あれにとどめさせたろ。え、まあ、くたばれ。バカが、くたばれおめえ。嘘と破壊の終焉。なぜだ、理解できない。こんな結末はありえない。これがアレセイアの導きだとでも言うのか。まことに愚かだったのは。あら、伝われ、お前は愚かやったんは。ここ崩れてるよ。三人いけるけど、七はどうなのこれ。その役目を終えたということか。ええから、巻き込まれる前に逃げるよ。な、レイちゃん、何ぼーっとしてるん。いえ、あまりにもたくさんのことがありすぎて。気持ちはわかるけど、感傷に浸るのは後や。え、でもこれどうなの？変後決計、これどうなの？管理者おらんなったらやばいんちゃう？望み通りの運命ばかりではない。つかめないものもあれば、望まずしてつかめるものもある。うん、涙の果て、彼女の物語は確かに一つの終わりをつかんだ。そうやね。行ってくるね、セレマ。一人だけどちゃんと留守番できる？お前学校行くようになったんか。不登校やったのに。え、おい、歯車や。え、あ、おー、びっくりした。7治るんかも。とあれから一月以上経っても、ここはあんまり変わらへんね。管理してんのか。だが悪魔による干渉がなくなったことで、現世に害をなす勇気は減ってきている。へえ。変国は確実に変わり始めているよ。あれか、あいつが改造したやつが悪さしてた。それは新しい管理者が優秀なんかな。
七七か。やっほー、呼ばれて飛び出た七七だよ。ああ、七七、管理者の仕事はどうだ。とっても大変。今も現世に近づこうとした勇気に説教してきたところだよ。プンプン。本当に残ってよかったのか。七七なら蘇りを選ぶこともできたかもしれないのに。そうだね、パパとママに会いたい気持ちはちょっとだけあるよ。でもナナナが自分で望んだことだからね。粉骨最新で変国のために頑張ってるよ。偉いな。ちょっと待って、ナナナ、ここにいてええの？再生の歯車に近づいたら。平気だよ、今のナナナは完全体だからね。もうかけてないからか。意味はわからないが、すごそうだな。しかもまだ変身を残しているのだよ。それやったら完全体ちゃうやん。いやなんか。お待たせしました。うん？なんか学校違うんかい。で見られても困るのだが。お願いやから真顔で解散といて。あの、そろそろ約束の時間ですよね。約束の時間？そうだな。あれからちょうど49日。え？ナナナが確認したけど餌場は全部閉じてたよ。未来か。一応約束は守ってるわけか。あ、見てください。ん？未来とアナムネシスか。ああ、やっぱそうや。皆さんお揃いね。線もお姉ちゃん、私のこと見送りに来てくれたの？嬉しいな。見送り？入んの？歯車に？本当にこのまま行くつもり？それが一番自然だからね。それにアレセイヤの記憶でお姉ちゃんからの愛をたっぷり味わって満足したからね。でもこのまま居座ってるといつかまたお姉ちゃんを独占したくなっちゃうかも。天国にいても現世にいてもきっとまた悪さしちゃうよ。未来、もっとずっと早くあなたの心に気づくことができていたら。ダメだよ、責めるなら私だけを責めて。お姉ちゃんは何も悪くないんだから、忘れないで。おな、なんやお前、最後の最後でそういうこと言うな。最後まで悪党になれよおめえ。えバイバイ。お姉ちゃん、ポテト以外もちゃんと食べるんだよ。うん。なる。未来。違う。俺が望んでたのはこうじゃない。あなたがしっかり者なのはきっと母さんが頼りなかったせいね。なんで最後まで悪役せえへんの？ちょっと いい感じ出すなや。母さんのことずっと守ろうとしてくれたんだよね。早いけい、辛辣で草。だけど今はまだ年相応の女の子でいいのよ。いつかあなたにも全てをかけて守るべき存在ができるわ。その日まで肩の力を抜いて自分自身の幸せを一番に考えなさい。母さん、ありがとう。私のそばにいてくれて
アナムネシス。うちは一度あんたのことを許したけど、その選択は後悔してへんから。アナムネシスはまあ許すと。もったいない言葉だわ。まあまあまあな、やったらあかんことしたのはまあ間違いないんやけどな。まあ未来よりマシっちゃマシではある。歯車入るんか。まさか未来も入るとはな。とことん悪役でおるよな。中途半端にいいやつ出そうとするな。あ、ナナナすっげー飛んでる。万物は流転する。あなたの涙があなたの未来を輝かせますように。未来は絶叫。まああれはな、いろいろあかんことしてたから。万物流転。これでほんまの終わりか。やっとハッピーエンドや。やっとや。もうな、犠牲エンド無理心中と犠牲無理心中、あれはなんて言うたんや、もてあそばれエンドか。やっとや。ナナナおめえ管理者なって立派なったな。ほんま立派になりやがって。なるほどな。ようやくハッピーエンドよ。ハッピーエンドまで長くね。おめでとう、ありがとうございます、感謝。長いわ。ハッピーエンドに行くために胸クソ3回経験せなあかんねやろ。ハゲるて。え、マジでハッピーエンドやな。セレナもなあ生きてたしさ。よかった。スキップできる？ああ、できひんらしい。まあ、そらせやわな。いやあ。あれ、あってたね。遊ぼうボーイが七七節。あってたわ、さすがやわ。全く思ってなかったもんな。小僧や思っとったし、あれ。そう、女の子の首吊りのやつなんかもう忘れとったもんな。普通に小僧や思ってたもん。ちゃんと覚えとかんとあかんな。中途半端に覚えていかあかんよな。いやまあまあ赤かったん、13かな。77、そう77やった。77やと思わんかったもん。13、2時間半やからざっくり24時間ちょいっていうところか。30時間未満か。あ、まあまあ、ええところかな。いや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 、
首突っ込んだなんて何をおっしゃいますやら。どっちにしろ驚いとったの確かやと思うしな。まさかあのなあボーイが77やとは思ってもなかったし俺。いや、記憶見てもわからんかったしな。このための伏線やったっちゅうわけや。スペシャルが出たってことはもうそろそろやな。いやー、やっとハッピーエンドや。よかった。なんかもう気持ちニーヤやってる感じだったもんな。何？こう集会芸みたいな、すんごいニーヤの感じ。よかった。いやほんま、おお。Thank you for playing。 あ、77とかや。あー、はいはいはい、77の、あ、え、一番右アナムネシスか。あれ全然違うやないか。若返ってへん。右、え、右からアナムネシス線の未来の、未来のレイのクオの七味かな。これは七七じゃないな、七味やな。七味心か。いや、よかったマジで。あ、はい、終わったー。いやー、よかったマジで。おわー、すごい変わってる。いやー、マジでよかった。ほんまクリアできて、やった、ハッピーエンドや。77救えてよかった、マジで。77だけやないけど、ちゃんとハッピーエンドやってよかったわ。あやしろさん、お疲れ様、ありがとうございます。感謝感謝でございまする。いやー、大大のもなかった。今回でクライスタは完結ですな。時間もちょうどいいぐらいや。素晴らしい。いやー、よかった。いやー、やっぱね、77は幸せにならんといかんいうことよ。うん、よし。ではでは、クライスタは今回をもちまして完結ということで、また、まあ、次のシリーズなり何なりで機会があれば。あ、そう、セレマもな。そうそうそう、それはそう、それは間違いない。セレマと77、この2人、この2人が助かって俺はもう何も言うことはない。ではでは、次回のシリーズ等々で機会があればお会いいたしましょう。
ではでは、ごきげんよう。